次に杉田水脈君。自民党の杉田水脈です。早速尖閣諸島についてお尋ねいたします。石原慎太郎先生が都知事の頃、尖閣諸島の主要な島々は私有地でしたので、外国勢力に購入開発されればそれをもって主権を主張されかねないということで、都で購入しようとしましたが、都税を投入するのはということで寄付を募り、全国から14億円を超える寄付が集まりました。都がその寄付を原資に地権者と交渉に入ろうとしたところ、当時は民主党政権でありましたが、政府が先に交渉をまとめ購入したため、都に募金で集まった資金だけが残ったという結果となりました。都の条例では、国による尖閣諸島の活用に関する取り組みのための資金とすると定め、国に対して尖閣諸島での活用をするよう毎年求めております。寄付をされた国民の思いに応えるためにも、何らかの活用法を考えていくべきであり、そのボールは今、政府の側にあると認識しておりますが、政府はどのように考えているのか、また具体的に検討したことがあるのか、お尋ねいたします。内閣官房、河辺内閣審議官。お答え申し上げます。東京都の管理する基金につきましては、国がコメントする立場にはないということでございまして、尖閣諸島については正確な情報を発信して内外の世論を味方につけていくことが大変重要だと考えております。なお、東京都の要望先の一つとして、私が室長を務めております領土主権対策企画調整室に対して尖閣諸島に関する情報発信について要望が出されておりますが、政府としては令和2年にリニューアルされました領土主権展示館を拠点とし、石垣市などとともに協力しながら尖閣諸島に関する内外発信に取り組んでおります。引き続きその充実強化に努めてまいりたいと考えております。杉田君。ちょっとそれはあまりにも事なかれすぎが過ぎるんじゃないでしょうか。民主党政権時代とはいえ、石原都知事がやろうとしていたことは国としても把握していたはずですし、それを横入れするような形で尖閣諸島を守りたいと寄付した方々の思いをないがしろにし、そのまま10年以上も宙に浮いたままになっている。私は国にも責任があると考えております。目的があって寄付をしたお金が目的のために使われていない、この状態をどうして国が放置できるのでしょうか。この問題につきましては今後も取り上げていきますので、しっかりと前に進めていきたいとお願いを申し上げます。また尖閣諸島は指定離島になっていないと理解しておりますが、尖閣諸島を指定離島に定めることも含め、周辺に豊富な資源がある国境離島ですから、今後日本政府としてどのように開発利用していくのか、国際的にもメッセージを発していくことが重要だろうと思いますので、よろしくお願いをいたします。次に、ロシアによる不法占拠が続いている北方領土ですが、北海道稚内に所在する宗谷岬には日本最北端の地の日という日が立っておりまして、ここでは日本最北端到達証明書なるものが発売しています。しかし日本の最北端の地は択捉島の鴨岩深岬です。国内外の観光客や修学旅行生も多く訪れる地で、この日や証明書の名称をそのまま放置すれば多くの誤解が生じます。現に SNS やこの地の口コミサイトなどを見ると、あたかもこの場所が日本最北端であるかのように認識していると思わしき方々が散見されます。日本最北端という呼称を用いることで観光客を呼び込みたいという経済的な側面もあろうかとは思いますが、例えば鹿児島県の南大隅町にある佐田岬は本土最南端を売りにして多くの観光客が訪れています。政府として地元の自治体や観光協会に本土最北端の地と名称を改めるように求めることはできないのでしょうか。内閣府、伊藤北方対策本部審議官。
お答えいたします。稚内市に確認いたしましたところ、ご指摘の碑は、もともと地元有志が建てた石碑があった場所に、稚内市がモニュメントを設置し、昭和63年以降、管理をしているということでございます。おっしゃるとおり、日本最北端の地と謳われておりますが、これは稚内市によりますと、通常の交通手段で到達できる我が国最北端の地という前提であるというふうなことでございます。北方四島につきましては、これは我が国固有の領土でありまして、ご指摘のとおり、我が国の最北端の地は択捉島の鴨岩上岬でございますが、北方四島は現在、ロシアが不法に占拠しておりますため、このような状況にある北方四島を除けばという前提におきまして、ご指摘の非が直ちに問題になると断じることはできないのではないかというふうに考えております。なお、稚内市にはご指摘の碑が存在する宗谷岬よりもさらに北に弁天島という島がございます。ここも通常の交通手段では到達できない島でございまして、この弁天島には特段の碑は設置されていないということでございます。地理上、我が国の最北端が択捉島であることにつきましては、私ども内閣府北方対策本部、あるいは国土地理のホームページにも記載しているところでございまして、そういったことについてはしっかり伝えていきたいというふうに考えてございます。以上です。杉田君。やはりですね、日本領土が日本の領土だということをしっかりと発信をしていただきたいと思います。現に検索エンジンで日本最北端と検索すると、政府広報よりも上にこの場所が表示されます。これでは誤った認識が広まってしまいますので、ぜひよろしくお願いを申し上げます。コロナでステイホームが呼びかけられる中、生活必需品や食事をインターネットで注文する人々が急増しました。自宅療養中の人々にも非接触で食事や水を届けることができる、まさにコロナ禍において国民の生活に欠かせない社会インフラになりました。また、その配達員としての仕事はコロナ禍で仕事を失ったり、仕事が激減した方の生活も支えてきました。しかし、宅配業者やフードデリバリーのドライバー等が注文を届ける際に、駐車違反の罰金を取られることも少なくないと聞き及んでおります。一度駐車違反の罰金を取られると、それだけで1日の売り上げの大半を失ってしまい、無茶な運転をするようになる、また駐車禁止でないスペースを探して、繁華街でよそ見運転をする、それが事故を招くことがあるかもしれません。一方で、郵便局員による郵便物の配達については、道路交通法第4条第2項の規定に基づき、もっぱら郵便物の集配に使用中の車両については、公共の福祉を増進するという郵便事業の性格を踏まえ、駐車違反規制の対象から除外する処置を講じているものと認識しております。昨今の事情に鑑みますと、宅配便の配達業者やフードデリバリーの配達員についても同様に、公共福祉を増進するという生活を持つものであろうかと思いますが、まず、これらの駐車禁止規制の取り締まりについて、どのように行われているのでしょうか。そしてこれらの車両に対して、一定の緩和を講じることはできないのでしょうか。駐車時間はですね、大体5分程度なんです。それによる交通への負担と、止められないことによる社会への負担増を比較し、検証していただきたいと思っております。例えば、いわゆる黒ナンバーや緑ナンバー等の事業用車両については、都心のエリアだけで、もう限定的にですね、緩和してみる、あるいは一定時間の猶予を設ける、それだけでもこのコロナ禍において意義のあることだと考えます。また、二輪車については、そもそも駐輪場が非常に少ない状況にあり、二輪車に乗ろうという人自体が減少しております。警察庁のお考えをお聞かせください。警察庁、楠木交通局長。お答えいたします。委員ご指摘のとおり、警察庁としても、貨物集配に伴う駐車需要への対応は重要であると認識しておりまして、各都道府県警察に対し、通達等により、貨物自動車運送事業者団体等からの要望を踏まえながら、貨物の集配に時間を要する集合住宅の付近などにおいて、駐車禁止規制の対象から集配中の貨物車を除外するなど、きめ細かく駐車規制を見直すよう指導しているところでございます。また、自動二輪車等の駐車場が四輪車と比べて少ない水準にあることを踏まえまして、路外駐車場の整備を自治体等に働きかけるとともに、自動二輪車等の駐車規制の見直しを行うよう、通達等により都道府県警察を指導しているところでございます。で、一方、違法駐車は交通渋滞を悪化させ、歩行者や車両の通行の妨害となることから、警察におきましては、地域住民の皆様の意見、要望等も踏まえながら、悪質性、危険性、迷惑性の高い違反に重点を置いた取り締まりを実施しております。
警察といたしましては、引き続き交通の安全と円滑を図るため、道路管理署をはじめとする関係機関と連携しながら、総合的な駐車対策を推進してまいりたいと考えております。杉田君。ありがとうございます。警察庁としては、かなりしっかりといろいろな対策を前に進めていただいているというようなことがよく分かりましたが、しかし、それが今のところ、現場に周知をされていないのではないかという印象を持っております。今後は周知の部分についてもしっかりとやっていただきたいというふうにお願いを申し上げます。続いて、男女共同参画について数点お尋ねをいたしますが、この際に必ず話題に上がるのが、スイスの NPO、世界経済フォーラムが作成したジェンダーギャップ指数です。これまでも日本は大変順位が低い、男女格差が大きく、男性優位な社会であるといった論調が報じられてきました。また、第5次男女共同参画基本計画でも、このジェンダーギャップ指数が大きな柱となっていることが伺えます。皆様にお配りしました資料の1枚目、これは内閣府男女共同参画局のホームページ内にある、男女共同参画に関する国際的な指数のページです。ご覧いただければ分かるとおり、指数は複数あり、例えば真ん中の国連開発のジェンダー不平等指数においては、162カ国中の24位と、表にはございませんが、日本はアメリカやイギリスよりも高い順位なんです。名称から誤解もあろうかと思いますが、この順位は高いほど不平等が少ないという評価です。男女共同参画局自身もこれら、国連開発計画のデータを紹介しているにもかかわらず、なぜジェンダーギャップ指数ばかりを基準としているのでしょうか。例えばアメリカなどは大変わかりやすく、政策決定において他国の NPO が作成した指数を引用するようなことはありませんし、そもそもジェンダーギャップ指数自体があまり知られておりませんが、他の国はどうでしょうか。諸外国が政策決定の議論において、このジェンダーギャップ指数を引用、または活用されているのか、政府はどう把握しておられるでしょうか。内閣府林男女共同参画局長。お答え申し上げます。委員ご指摘の世界経済フォーラムのジェンダーギャップ指数は、スイスの非営利財団の世界経済フォーラムが毎年公表しているものでございます。世界経済フォーラムは年次総会を毎年冬に開催しておりまして、通称ダボス会議と呼ばれております。このダボス会議には世界の大統領や首相、また大企業の経営者、さまざまな研究者、学者の方々などがスイスのリゾート地ダボスに集まって、世界に関わるさまざまなことを議論されていると理解しています。我が国からもご都合がつく限り、歴代の総理がご出席されてこられました。でこのスイスのダボス会議の作っている世界経済フォーラムのジェンダーギャップ指数におきましては、日本は教育と健康のスコアが世界トップクラスでございます。他方政治と経済のスコアが低いことから156カ国中120位となっている次第であります。で諸外国においてこの世界経済フォーラムダボス会議のジェンダーギャップ指数を政策決定の際に参照しているかにつきましては、必ずしも全貌を把握しているわけではございませんが、例えばイギリスの議会のレポートや世界銀行、これは国際機関でございます、世界銀行のジェンダーギャップを示すデータベースなどで、この世界経済フォーラムのジェンダーギャップ指数が紹介されているものと承知をしております。杉田君。すみません、まだまだ聞きたいことたくさんあるので、答弁は簡潔にお願いいたします。
先ほどの答弁にもございましたとおり、日本はその健康の分野におきまして、また教育の分野におきまして、非常に男女平等が実行されている高い水準にあるということでございますが、いつもですね、このジェンダーギャップ指数が低いところばっかりが取り上げられて、まだまだ努力足りません、もっと頑張りましょうばかり発信されていてですね、これでは萎縮してしまって、劣等感を植え付けてしまうだけではなくて、国際的にも誤ったステレオタイプを与えてしまうのではないかと思います。先ほどの局長の答弁にあったように、日本は教育や健康の分野において男女平等な国ですよと、国際的にアピールすることも必要ではないかと思いますので、ぜひご検討をお願いいたします。さて、第5次男女共同参画基本計画には、男女共同参画の視点に立った各種制度の見直しの具体的な取り組みとして、男女の多様な選択を可能とする育児・介護の支援基盤の整備について書かれています。内閣府が発行する広報誌、共同参画、令和4年1月号、資料の2枚目、ベルサイユのバラの主人公のオスカルが、フランス革命の次は日本のジェンダー革命だと勇ましく叫んでいる表紙のものです。特集1のベルバラの作者、池田理代子先生のインタビューで、林局長は、日本も最近は家族が多様化してきておりますので、昭和時代にできた専業主婦モデルや、その意識は現実に合わなくなってきていると思いますと述べておられます。日本には現在でも専業主婦を希望する方々や、現に専業主婦である方々も多くいらっしゃる中で、局長のこのご発言、また広報のあり方は、女性の生き方の多様な選択を狭める、多様化の否定にならないかと懸念しております。私は働く女性も専業主婦の方々も、育児や介護に専念する方々も等しく頑張っている女性、輝く女性だと思っております。男女共同参画局は、専業主婦として家族を支えたい、子どもと長時間一緒に過ごしたい、そういった方々の意識は現実に合っていないとの認識なんでしょうか。林局長、答弁簡潔明瞭にお願いいたします。男女を問わず、すべての方が自らの意思に基づき、個性と能力を十分に発揮できる社会を作っていくことが重要と考えておりまして、専業主婦という選択を否定することは、私は全く考えておりません。でご指摘の、共同参画、令和4年1月号におきましては、女性を取り巻く社会情勢は、昭和の時代から様変わりしているということで、例えば、現在は毎年、結婚60万件に対し、離婚は20万件となっております。また、夫が就業している世帯のうち、共働き世帯は約3分の2となっております。また、50歳時点で配偶者のいない方は、男女ともに3割となっております。まあ、こうした状況を踏まえますと、稼ぎ手の夫と専業主婦という世帯だけを標準として政策を考えることは、それ以外の方を取りこぼしてしまうことにならないかという問題意識を申したものでございます。杉田君。そのようにはちょっとこの文章からは読み取れませんでした。続いて男女共同参画局の認識では、男女共同参画において選択的夫婦別氏制度は必要な条件なのでしょうか。先ほどのインタビューで、池田先生は選択的夫婦別氏制度について賛成であることか、あることが伺えるようなご意見を述べられています。個人の考え方は尊重いたしますが、さまざまな意見がある制度について、内閣府の広報誌がある一方の意見のみを是として広報することについては違和感を覚えます。今後はこの選択的夫婦別氏制度に慎重である方のインタビューも予定されているのでしょうか。林局長。選択的夫婦別氏制度についてのお尋ねでございました。夫婦の氏に関する法制度につきましては、令和4年3月25日に公表された家族の法制に関する世論調査によれば、現在の法制度を維持した方が良いとする回答が全体の3割を下回っておりまして、特に20代から40代では、現在の法制度について、10% 台の低い支持にとどまっております。こういったことから、これから結婚して家庭を築くとともに、社会の第一線で活躍する世代を中心に、新しい
高精度を求める声が高まっているものと受け止めております。また婚姻後も仕事を続ける女性が大半となっていることに加えまして、欧米と異なり日本の職場では名字を呼び合うのが通常でございますので、こうしたことを背景に婚姻前の氏を引き続き使えないことが婚姻後の生活の支障になっているとの指摘もございます。まあ、こうした中で、夫婦の氏に関する法制度につきまして、現行制度に代わる案として、行政府から提案されたものとしては、平成8年、法制審議会の答申で提言された選択的夫婦別姓制度のみと承知しております。夫婦の氏に関する具体的な法制度のあり方につきましては、国民各層の意見や国会における議論の動向を注視しながら、さらなる検討を進めていくというのが現在の政府の方針でございます。なお、岸田総理は選択的夫婦別姓制度の導入につきましては、より幅広い国民の理解を得る必要があると述べておられることを踏まえ、そうした観点から国民の理解促進に努めているところでございます。杉田君、はい、政府の候補として望ましい候補のあり方をお願いをしているところなんです。次に参ります。資料の3枚目4枚目をご覧ください。こちらについては質問はいたしませんが、この広報誌共同参画について疑問に感じるような表現が散見されます。林局長は今日本の有権者の 52% が女性で、女性の方が多数派であるにもかかわらず女性の議員がこんなに少ないのは非常に残念ですと発言していらっしゃいます。個人の意見としてこう考えることは自由ですが、言うまでもなく有権者の行動、投票行動は有権者に委ねられているものであります。内閣府の局長というお立場で、有権者のうち女性の方が多数派なのにという文脈において、選挙の結果に対し、よしあしを、感想を内閣府の広報誌で述べられるというのは、日本の民主主義に対していささか踏み込みすぎではないかと、有権者や候補者はあまりにも軽視したご発言ではないかと感じます。また、今、日本では LGBTQ の理解増進法案すら通らないという状況ですと述べていらっしゃいます。現在、いわゆる理解増進法案は、各党において議論を深めている状況であり、国会には提出されていないので、理解増進法案すら通らないというのは事実誤認であり、内閣府が発行する広報誌において、あまりにも無責任であるとの印象が否めません。男女共同参画について、公平公正に正しく広報していただくことをお願いして質問を終わります。